はい、よくみんな、ラステオスさんだよ。ラステオスさんと一緒に英語の一言フレーズを学んでみよう。実はラステオスさんも英語うまく話せないんだ。だからみんなと一緒にラステオスさんも頑張って英語のフレーズを覚えるからね。それでは今回のフレーズだ、行ってみよう。見るものがたくさんある。 There's so much to see。 見るものがたくさんある。 There's so much to see。 見るものがたくさんある。 There's so much to see。 今度はおじさんが発音してみるね。 There's so much to see。 There's so much to see。どうだ、流行ってるかい。こんな感じかな。次はみんなも一緒に発音してみよう。 There's so much to see。 There's so much to see。 There's so much to see。 どうだい、できたかい。もう一回言ってみるよ。 There's so much to see。There's so much to see. There's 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 so much to see.オッケー、今回はここまで。もっと詳しい英語を学びたいなら関連動画を参考にするといいよ。概要欄にもおすすめリンクを貼っとくから見てみてね。チャンネル登録をすると新しい動画が公開されるときに見つけやすくなるから、チャンネル登録してみてね。あとグッドボタンもね。ではまた。 See you next time。